皆さんは醤油の歴史について知っていますか？正直、私もあまり詳しく知らなかったので、今回調べてきました。醤油のルーツは中国から伝わる醤であると言われています。これがいつ日本に伝わったかははっきりと分かっていませんが、飛鳥時代に制定された大宝律令によると、この頃から塩が作られたとされています。このひ塩というのは塩蔵品の総称のことで、くさび塩、ししび塩、こくび塩の3種類に分かれています。くさび塩は今でいう漬物、ししび塩は塩辛類、そしてこくび塩が醤油の原型ではないかと言われています。飛鳥時代というと、今から1300年も前から醤油って作られているんです。そんな昔から今も作り続けられているってすごくないですか？私はそんな長い歴史がある醤油の開発者なんです。私は長崎で生まれ育ちました。子供の頃から親しみのある九州のお醤油は、とろっとして黒くて甘いお醤油です。でも、関西では色の薄い醤油が、関東ではすっきりとした辛口の醤油が好まれています。このように醤油って地域に根付いているものなんです。では、なぜ九州の醤油が甘くなったのか知っていますか？これは江戸時代、貿易の玄関口であった長崎の出島にはたくさんのお砂糖があり、この高価な砂糖を使った料理が最高のおもてなしとされていたこと。また、九州は海で囲まれているので新鮮な魚が手に入りやすく、この魚の淡白な旨味を引き立たせるために醤油が甘くなったことなどが理由に挙げられています。私は醤油の開発に携わって12年になります。これまで開発してきた商品の中で一番反響が大きかったのがこの透明醤油です。実は、この透明醤油自体を思いついたのは、今から10年前、私が入社2年目の時です。当時、減塩醤油の開発をしていて、会社独自の特許技術について学んでいました。その時、この機械を使ったら透明な醤油って作れるんじゃない？と漠然と思っていました。でも、その時は商品を作ろうなんて思いもしませんでした。醤油には1300年の歴史がありますが、その消費の形は少しずつ変わってきています。それは、核家族化や女性の社会進出によって家庭で調理をする機会が減り、外食の日常化やお惣菜の充実などが理由に挙げられています。また、めんつゆやポン酢などといった醤油ベースの調味料が増えているということも大きく影響しています。このような理由から醤油そのものの消費量は少しずつ減ってきていて、ここ20年の間で約半分になっています。これらの便利な調味料を使うと、誰でも簡単に失敗せずに料理を作ることができます。
忙しい現代人にはなくてはならないものかもしれません。女性の皆さん、そう思いませんか？でも、私はこのことに少し寂しさを感じるんです。それは単に私が醤油の開発者だからではありません。皆さん、今から質問をしますので、イメージしてもらうために目を閉じてもらってもいいですか？あなたの家庭の味はと聞かれると、どんな料理を思い浮かべますか？その味を思い出してみてください。正確に思い出せますか？思い出すのが親が作ってくれた手料理ではないですか？もしこれがファミレスの料理だったり、コンビニのお弁当だったら、なんとなく寂しいですよね。目を開けてください。私の会社は醤油メーカーとして今年創業150年を迎えました。150年の節目の年にこれまで培ってきた技術や歴史をもう一度見つめ直し、醤油に力を入れていくことになりました。そんな時、世間は透明飲料ブーム。私は、今、醤油を透明にしたら売れるんじゃないと思い、まずは上司に相談をしました。そしたら、意外にも、いいじゃん、作ってみたらという答えが返ってきたんです。この軽い一言がきっかけで、私の長い透明醤油の開発が始まりました。工場の機械を使えば、黒い醤油を透明にできることは分かっていました。でも、そのままで美味しくなかったんです。透明な色を崩さないように味を整えること、そしてその透明な色を維持することにすごく苦労しました。また、醤油の味を崩さないように、長年醤油を作ってきた先輩方の意見を大事にして、慎重に開発を進めていきました。皆さん、醤油といえば和食ですよね。でも、醤油をもっといろんな料理に使ってもらいたかったので、ある程度商品として形になってきたときに、和食ではなく、あえて洋食のシェフに味や使ってみた感想を聞きに行きました。そしたら、コンセプトはいいけど、少し甘すぎるという指摘があり、料理への使いやすさやいろんな方に受け入れてもらえるよう、関東向けのすっきりとした醤油の味を意識して味の調整を行いました。試行錯誤を繰り返し、1年半の年月をかけ、2019年2月19日、透明醤油を発売しました。透明醤油の作り方、知りたくないですか？ここで簡単に紹介したいと思います。まずは、大豆と小麦を原料にして、麹菌、酵母、乳酸菌などの微生物の力を利用して濃い口醤油を作ります。この工程までは普通の醤油を作るのと全く変わりません。この後、透明にする工程、そして味を整える工程を経て商品が出来上がります。何も新しい機械を使うことなく、
これまでの技術を応用して、透明醤油は誕生しました。洋食のシェフからは、透明だから素材の色が変わらず、醤油味を生かしたメニューが作れるという評価をいただきました。他にも、お子さんがいらっしゃる家庭からは、こぼしても汚れなくていいという声がありました。発売前からテレビなどでも取り上げていただいたこともあり、SNS を通して一般消費者からの反響が大きく、私は毎日投稿を確認するのが楽しみになりました。ハッシュタグ透明醤油とすると、今1000件以上の投稿が上がっているんです。また、国内だけではなく、海外からも注目され、今、7つの国や地域に輸出しています。皆さん、実際に透明醤油で料理を作るとどうなるのか想像できますか？ 3 つ動画を準備しましたので、一緒に見てみましょう。先に言っときますけど、これはしゃぶしゃぶではないです。今の何の料理かわかりました？そうです。すき焼きなんです。意外とありじゃないですか？これをすき焼きと言ったらインスタ映え間違いなしです。次は刺身につけたときです。普通ここ黒ですよね。お皿に入っているのは水じゃないです。刺身につけても色がつきません。ちなみに透明醤油にわさびを溶いてみると、こんな鮮やかな緑色になります。インパクトありますよね。でも安心してください。ちゃんと味はわさび醤油です。他にも冷ややっこにかけてみるとこんな感じです。もう一度言いますけど、これ水じゃないです。どれだけかけたかわかりづらいのがちょっと難点です。透明醤油は和食の枠を超えて素材の色を重視する料理にも使ってもらえるようになりました。この料理すべてに醤油を使っているんです。これ何かわかりますか？そう。みたらし団子です。次はこれ。ただの刺身じゃないですよ。これはマグロの漬けです。マグロに色がついていないので新鮮に見えますよね。だんだん皆さん醤油を使って料理を作りたくなってきたんじゃないですか？世の中にはたくさん便利な調味料があふれていて、誰でも簡単に料理を作ることができます。でも、誰が作っても同じ味になってしまうんです。実際、私も普段仕事をしているので、ついつい便利な調味料には頼りがちです。でも、時間に余裕があるときは、母から教えてもらったレシピで料理を作ったり、味を見ながら
自分がしっくりとくる味で味付けをしたりします。長崎に帰って母の手料理を食べるとほっとするよう、自分でその味が作れるとなんだか安心します。私は透明醤油をきっかけに皆さんにも一から醤油を使ってあなたの家庭の味を思い出してもらえたら嬉しいです。なぜならあなたの家庭の味ってあなたの家にしかないんです。同じ肉じゃがでも思い出す味はそれぞれ違うんです。ありがとうございました。